皆さん、どうもどうも、よろしく頼むし、ドラゴン TK です。では、本日から、グッドモンスターバイオレット、DLC、やっていきましょう。やっていくぜ。ということで、やってまいっていこう。やってまいっていこう。なあ、もう、頭の中で考えていることが先に言葉に出ている節はある。少しね。いやー、13日っすよ。13日っすよ。明日に出てると思うけど、14日に出てると思うけど、そこはしょうがない。うん。うん。マジでしょうがない。しょうがないのよ。まあ一日遅れでやっていくっていう感じ。うん。だから意外と見られるかもしれない。ロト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 ロ、なんだ来た！どうも、ドラゴン TK です。ドラゴン TK です。じゃあ、ジュニアです。ジュニア先生だった。どうしました？だから探し中すみません。実はアカデミーでは毎年イドラ、これやっちゃ嫌んで嫌んで、この時期にタコと合同で、林間学校を実施しているんですが、なんと、ドラゴン TK さんがそのメンバーに選ばれました。曲げだけだな、ほんまな。林間学校の奇跡は北上の里という東方の地です。ますいや、言わんで。もうこれ以上言わん、これ以上言わないでよ。場所が遠いので今回は特に参加人数を絞ってますね。行けるのはすごい確率なんですよ。詳しい説明はアカデミーエントランスホールで行います。もちろん強制ではありませんが、また出ない機会ですので、興味があれば参加してください。それではよろしくお願いします。行くぜ、エントランスホールの前に、ちょっとね、何をしてたかバレるんやけど、ボックスでね、ちょっと預けて、ここら辺は別にいいんだが、どうしよう。そうやん。これここに置いといて、ここにね、入れておきたいと思います。何がいたのか、何を付加していたのかな。もうバレてるかもしれない。ボックス位置見たから。でですね、まず一匹だけ。なぜ一匹だけか。一匹縛りではしないんですけど、なぜ一匹だけで行こうとしているのか。お気づきの方はいるかもしれない。昔のアニポケのさ、もう昔やから。その、サトシの、毎回恒例だった。全然違う地方行くときは一匹だけっていうね。で、その先で捕まえたと、仲間と旅をしていくっていうね。感じでやってたんで。僕自身もそれで行こうかな、と思いました。なので、エントランスホール。行くぜ !DLC の地へ北上の里へ行くぜ。でですね、ちょっと一つね、報告しなければならないことがございまして。ちょっとね、スカーレットの方も買ってたんですけど、同じロムに入れちゃってて、あーってなった。昔の俺よってなった。うん。翡翠ゾロワーク受け取れたけれどもっていう話。なのでね、その別のサブロムの、英語アカーのやつ作ってはいるんですけど、そちらの方でね、ダムっていうね、アカウントがありまして、それに入れてやってます。まだできてないけどね。ジュニア君が言ってた林間学校の生徒は、いた！綺麗な先生いた。もしかして君がそうだね。林間学校に選ばれた名前は確か、ドラゴン TK です。ドラゴン TK 君、礼儀正しくてとても輝いているね。あ、眩しいってか。お、テラスローブも持っているのかい？お、テラスローブが光ってね、眩しくなってたのかもしれないね。抱えてたのかもしれないね。さすが資源が潤沢な、まるで味方の学校。いや、君が特に優秀なのかな？おっと、すまない。申し遅れてしまった。私は、
ブライア先生、遅れてすみません。あ、ドラゴンティケさん、入学早々林間学校に行けるなんて、とてもラッキーですね。マジで?ハピナスな。ハピナスな。いいな、僕も行きたいな。おは、エンジニアが、あ、ブライア先生、失礼しました。ご紹介に預かった、私がブライアだよ。ブルーベリー学園で、教師をしている。ブルーベリー学園っていうね。一種地方の学校の、業務主任さんで、なんですよ。一種地方なんや。へぇ。今年はブルーベリー学園が生徒の印刷を担当するので、ドラゴン TK 君を迎えに来たのさ。北亀の里は田園風景が有名。ひらびているが、ひらびているって、不思議な場所でね、パルディア地方のテラセル現象と同じエネルギーが検出されているんだ。私も印刷追加に調査できるのが楽しみなのさ。いずれは、パルディアの大穴内部もじっくり調べさせてもらいたいね。あそこは、ポケモンリーグやクラベル先生の許可がないとなんとも、わかっているとも、申請はしているので、良い返事を期待しているよ。むちゃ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 たまにいたなる。たまに。あ、ドラゴン TK さん、置いてきぼりにしてすみません。とにかくですね、林間学校は宝探しの舞台をパルディアの外まで広げられる。またとないチャンスです。時間アプリはアップデートするので、スマホロードもいいですか?おう、いいよ。来たー!ポケモン図鑑に北上図鑑が追加された。よーし、全部見るぜ!はーい、完了。これで北上のポケモンも登録しまくりですね。親御さんの許可は取ってますので、ぜひ楽しんできてください。ああ、そういや、母親いたっけ?ちょっと存在忘れていた。存在忘れていたよ。うん。ジニア君は分かりやすくてチャーミングだね。チャーミングだね。スティードラゴン TK 君。北上の里へは飛行機やバスを乗り継いでの長旅になる。北上の里に旅立つ準備ができたら声をかけてくれるかな?うん、わかった。ちょっと待てよ。ちょっと待てよ。一旦待てよ。ポケポータル、あ、ここにはできない。それ知ってる。設定で、どうしてたっけなっていう。技覚えスキップはしない。うん。ここら辺もしなくていい。しない、オッケーなってる。ムービースキップするなとったらね、ここら辺も、やってしまう、カットされてしまう恐れがあるから、ちょっと確認したかった。ふふ。ドラゴン TK 君、北上の里へ旅立つ準備はできたかな?できたー!いいとも!ちゃちゃ、古い古い。古い古いよ。よし、他の生徒が揃ったら出発しよう。メンバーはくじ引きで決めて、みんな初対面との情報だ。初対面!引率としてついていくが、私自身も楽しませてもらおうよ。ところで君はバイオレットブックを知っているかな?知っているよ。持ってるよ。さすが世紀のオカルト本だ。世紀のその本の著者ヒザーは私の先祖に当たるものでね。マジで?マジで?私はオカルトのオリジナル本を持っているんだ。見てみたい。見た前出版された本では塗りつぶされてて、されて読めないページさ。お、円盤のポケモン。観測隊員とはぐれたとき、大穴の奥底で私は不思議な物体を見つけた気がする。気がするんか。ポケモンなのか生きているのか、それすらわからない謎の存在。彼の外角は六角形が多層的に重なった構造になっており、宝石よりも光り輝いていたその形はまるで円盤のようだ。円盤のポケモン?この生物を仮にテラパグスと呼称するが、彼の体、そのものがポケモンを輝かせ、結晶化させる要因となる物質ではないかと推測する。描かれているポケモンの名はテラパゴス。ヘザーがエリアゼロのさらに奥で出会ったという謎のポケモンだ。世間には信じられていないがね。いや、いるやろ。私の意味はテラパゴスを見つけ、ヘザーの正しさを証明すること。とはいえ、エリアゼロに入る結果は未だ得られない。悲しみ。ちょっとした悲しみ。いや、何、大丈夫さ。今できることをするつもりだよ。ブライ先生、用意できました。いや、本当に、適当に、抽選された感じやね。この3人。全員揃ったようだ。それではみんな北上の里へ出発だ。うん。やったーやったーって感じ。
ややこまったということにはならないといいな。ならないといいな。お、なんだエアプレイン。いや、飛行機乗ってますね。なぜ英語で言ったゼロの秘宝をやってきました。いやー、やりたかった。で、前編、青の仮面。ね。お、もう着いたんか。早いね。早いね。仕事早いっすね。やっと着いた。飛行機飛ばすと座りっぱなしでお尻が痛いわ。名前ないやん。長旅ご苦労様。みんな揃っているかな？はーい。俺だけやん、名前あんの。さて、国語北上のスタート。今から始まる林間学校の舞台だ。モブやからな。きっとな、そうなんやろな。私も来るのは初めてだけど、田園風景が輝いているね。あ、やんやんもあるやん。その先は水力タウン。私たちの起点となる村さ。あの先生、ちょっと気分が悪くて。それは大変だ。乗り物酔いだろうね。しばらく電源を見ながら、みんなで一休みとしよう。うん、大丈夫？みたいな顔。俺自身というか、彼女になってるけど、今。ドラゴン TK 君、ちょっといいかな？いいっすよ。どうしたよ。私たちの到着、この先、水力タウン。公民館の管理人さんまで知らせてくれるかな？体調不良の生徒がいることも伝えてくれるとありがたいよ。わかりました。ん？頼もしいね。私は彼のお世話をするので、よろしくお願いするよ。よろしくお願いされたよ。頭が、できない。そんな感じがする。あー、やっぱ名前ないな。見えたから取りに来たけど、ピッピ人形かい。いや、ちょっと違うアイテムで頼む。ミライドに、ライドできる。なんだと？なんだと？お、いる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 。おーおーおー、めっちゃ寄ってきた。ポチ言うなよ。ポチ言うなよ。いや、56！ 高っ！ま、でも、ハイパーボールで入るやろ。悪タイプやね。ちょっと取っとこう。あかーん！悲しみ。じゃれつく覚えてんの。グレードにしたいな。さあ、頼むよ。きついんだって。クイックボール使いたいんやけど、なんかあんまり好きちゃうからさ。ハイパーボールやったらまだマシやし。まだマシやし。一番好きなのは、スーパーボール。みたいな、色のついてるやつやねんけどね。あ、これも色ついてるけどさ、ハイパーボールでも。黄色が。やった！群れで獲物を追いかけます。疲れ切ったところを仕留めるが、たまに反撃されて逃げ出すろと。ポチエラよ。キャンキャンとか言ってんのかな。デルビルかい。うん。いや、デルビルかって言いたいなで。お？なに？ん？お、いとまるやん！いとまるやん！久しぶりにいとまる。虫やね。攻撃できないのよね。あ、ネットボールいいやん。ならネットボールで行こうやん。虫やし。1、2、3、カチッ！オッケー、糸ボール蹴ってください。一人そっち抜けで、疑問捕まえちゃってるじゃん。話。糸吐きポケモンね。虫毒ね。丈夫な糸を寄り合わせ。魚ポケモンを捕らえる。網をこちらへる。漁師もいるぞ。漁師ね。漁師の話ね。糸ボール本人の名前というか説明にしてあげて。そこは。なんかかわいそうに。北上図鑑で報酬をもらいます。え？えってなった。ちょっと待って。進化させたい。進化させたい。あるから、結構。と思ったらそんなのなかった。いや、L はある。うん。よし！グラエナで進化。おや、ポチエナの様子か。まあ、そのうちね、
性格とかも見てやっていこうと思ってる。そのうち、今は、グラエナ。遠くにいる獲物の匂いを嗅ぎつけるとリーダーの指示で群れが一斉に動き始めるろと。そっか。ワークアウトか。なんかあんまりいいと思えぬ。いいと思えぬ。うん。ああ、ミスった。どこだっけ。よし、止まる。止まるもありやどつに進化じゃ。虫毒よね、悪よね。水とか欲しいね。水らへん欲しいね。おめでとう、イトマルはアリアドスに進化した。染まった場所に巣を作らず、あたりが暗くなってから餌を探し求めうろつく。うん。昔からやね、それは。剣の舞覚えそう、覚えんのこいつ。マジか。覚えさせてもいいかもしんない。お、嘘、ちょっと待って、石っぱりやん、石っぱりやんなってるやん。お、最高やん、それ。毒の糸、何それ。毒の混じった糸を傷つける相手を毒にして素早さ下げんの。やば、毒の糸やば。ネバネバネットでいいやん。うん。剣の前と書いとこう。かな、書いとこうかな。マジかよ、やば。ちょっと見ていい、なんかなんか、あ、じゃあ、おい、止まるかい。なんか、アイテムなんかあるから、行こうかな、思ったね、先に。ちょっと、森にも使った。燃やしていこう。燃やしていこうやる。虫やし。おう？ああ、報酬ね。ちょ、受け取っとこう。そこはもう受け取っとこう。うん。他の図鑑。どう？うわ、すげえ。90冊。え？ポイントアップ。あ、ありがとう。お、100冊。ナイス。銀の王冠。金の王冠着てもらって。そこ金の王冠着てもらって。まあ、ラストら辺になりそう。ありそうやね。そういうところで。悪だ組かーい。いや、マジか。新しいのいたら捕まえていこう。いない。いない。お、炙りもんじゃね、これ。いや、炙りもんじゃない、炙りか。まだ炙りか。ボンはついてなかったか。いや、やってはいけない。ネットボールかな。虫フェアリーよね。ちょっと峰打ちを覚える要因いるな。それ感じるな、すごく。おー、虫フェアリーね。長い口で花粉や蜜を吸い取る。食べきれない花粉は体毛の隙間に蓄える。蓄えます！ロトとマスが。ロトムズ管理はな。おいー、そこー、燃やしてやろうか。こっちでダメ。火炎起こしてしてやろうか。んーで、おー。あ、うっぱーやん。お、へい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 が似た。これはなら、だいぶボールかな。頼むで。まあ、無理か。そりゃそうよね。そりゃそうよねってなった。効果ないっすよ。大丈夫っすか、ね、頼む。入って。だいぶボール。だいぶなボールに入って。あっ、アホ。横で、ああ。よう、結構暗い。思ってた以上に暗って焦った。1、2、3。勝ちでも勝ちって来い、勝ちって。勝ちを聞かせて。うわ、くわみくだくも覚えとんの。やば、ほんま。いかに強い。いや、頼むから。いやー。
にゃーってなるわ、ほんま。峰打ち要員いるわ、これ。カチッと、オーケー、ナイス。いいっすね。うん。ゴロスキポケモン。水質が悪くても平気なので、クルミスキモンと餌の奪い合いがなく、どんどん増えた。どんどん増えた。ヘイガニいっぱい読んだか。マジか。おう焦るもん。こっちやな、光線できすぎやねん。やめて。やめてくれん、ほんま。こっちは公民館に行きたいだけやねん。いや、ほんまかやねん。ほんまかっていうね、話ですよね。お、なんか持ってるやん。ほぉ。おや、炙りの様子が。性格もちょっと見とくか。良さそうなやつを連れていくっていうね、感じで行こう。炙りボンゲットだぜ。三つ炙っきょ、雑り炙っきょね。名人と呼ばれる炙りボンが作る花粉団子は疲れが取れるので人気の商品だ。いや、商品化されてるよ。炙りボン、人気、商品化されてるよ、大丈夫？いや、ポケモンセンターとか、いや、リアルの方のポケモンセンターとかに置いてそうな気がするけど、実際。花粉団子いいよね。ああ、防御、ああ、これもこれですか。三つ集めなんや。へえ。すり替えいらなくね。すり替えいらなくねって。虫のささめきが一番いらなくねって。え、嘘！レベル上がったと思っていた。思っていた。よし。へい。メリカに、進化、シザリガー、シザー、シザーとか言ってそれ。アンチュプかな。巨大なハサミを振ります暴れ者。育てるのがとても難しいポケモンと言われる。へぇー。水枠か。欲しい欲しい欲しい。持っておきたい。スピードスター。スピードスター。うーん、んー、ちょっと待て。これは良くない。これは良くない。ちょっとこれは良くない。水タイプ欲しかったけど。いっそのこと、これ、変えちゃう？変えちゃうよね。ね、いじっぱりミントあるんで、ちょっと使いたいなっていう気がね、気をすごくするんで、蜜集めちょっと、持ち物しまっとこう。ちょっと炙りもうざいかな。うざいかなってなってる。ちょっと悪いけど、ボックスの中で、あ、ここちゃうわ。ここだね。11から入れていこう。あ、ちなみに言っておくね、ホームに連れて行ってます。ほとんど。主戦力以外はね。主戦力の奴ら以外は。うん。アリアドスの、奴は良かったな。怪力バサミやろ。ちょっと待って、怪力バサミってさ、確かさ、攻撃上がるんじゃなかったっけ？なにこいつ？あ、クルミいるやん！クルミいるやんってなって。うん、だから。ネットボールで。ネットボールでお願いします。入ってしまえ！よーし。入りやすいからクルミいるわ。一発で入ったわ。裁縫ポケモンね。頭のくぼき感覚器官。クルミル同士が出ようと株をそれをして挨拶するぞ。するの？かわいいね。おおおおおおお。
どうぞ。焦るよ、お前。だな。よし。三大会進化すっからね。車言うでしょ。さなぎみたいなもんよね。車言うね。で、ラスト母子守りやったっけ。葉っぱをまとって身を守る。空気の動きを頭の歯でキャッチして周囲を探ります。はいはい。守る、いらんかな。あおあおってなるわ、まあ、あれ進化しない、あれあれってなるもしや、母子守やから、んやっちゃうな。何か覚えてないと、無理とか。そんなまさかな。え、あれ？なぜ進化しない？あれってね。ちょっと待ってってね。なったよね。いやー、アイテム取りたい。アイテムも取りたいし、獣も捕まえたいし。やばい。欲がやばい。欲が渋滞している。もうね、今の欲望ね、をね、言語化するとね、高速道路で、いろんな車が渋滞してる感じ俺の中でも渋滞しとんのよ。やばいよ、ほんま。だから、徐々にイラついていくと思うよ。いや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 。ん？あ、これ、石か。石を武器物と見間違える系。なんか意外とこいつでかくねってなって思ったけど、まあいいや、無視しよう。無視すんのかい。ならなぜ見たっていうね。小さなキノコ。ここら辺周辺、うわぁ。さあ、やっていくぞ。ストーリーも進めていくぞ。お、なに？あ、ヤンヤンマ、ヤンヤンマ、ヤンヤンマ。ヤンヤンマは使いやすい。ポケモンのうちの一匹をね、メガヤンマにするとさ。原子の力を覚えて進化できる。確かに。ああ、間違えた。ネットボールじゃん、うりゃ。頭に当ててやろうか。ああ、はい、入らんかった。加速あるしさ、古速やね。ほんまに。いや、だからこそ、対戦する人とかには、メガヤンマとか、いいんやろうねって思う。ヤンヤンマで進化の刺激持たせてもいい。強そうな気はする、なんとなく。なんとなくね。なんとなくね。大きな目玉は動かさなくてもあらゆる方向を見渡せるので、敵や餌もすぐ見つけられますはいはい。あ、ヤンヤンマやったよー。もうだからよー、ポチエラよー。じゃあ、だからようなるよ、ほんま、これ。いない、来ないでもろて。な、ちゃ。間違えた。すで間違えた。ああ、そうだ、おう。もう、ふと思い出した。こっちでやらんと。あ、ちゃ。思い出す、原子の力。これですね。嫌な音いらんかな。今のところ飛行技を持ってんのこいつだけやからな。お、いや、めっちゃいいやんか、これって思ったけど、んちょっと待てちょっと待てんいいやんな、と思ったけど。いや、ちょっと待て。木病の方がもっと良くねってね。だってこれ特攻型やんな、確かな。俺の喉も渋滞してるわ。よし、覚えさせたし、進化させていこう。ボックスちゃうかな。大丈夫かな、俺。あ、行き過ぎた。
虫のさざめき。やっぱそっちやんな。いや、陽気やられたー。やられた陽気。うん。まあ、進化させていきましょう。うん。いいよね。進化祭りじゃーって。久しぶりの進化祭りじゃーっていう話。メガヤンまで進化した。あれ、車言うてか、箱漏れに進化すんのって。メスやったし、なるんちゃうかなと思って。ならんかったから、あれって。何か覚えてないと無理やったっけって思ったりした。ハテッ。まあ、いいやろ。あとで、いた、野生でいたら、見つけて、捕まえるやつがなって。お、報酬もらえる早っ早っ青くて、青いの？よし鋭い牙かーいいやいやいや、おお120あれやん。ラブラブボールじゃね。つやんな。あ、上にも乗ってたか。どこら辺に何がいるのかとか、見たい欲望もあるが、見ずにやることこそが、ポケモンマスターへの一歩となる。と思っている。193までが、今あの、青くて、何？青くて？ウパーは青くて面会。あんたもそう思うだろ？いやぁ面会かな？怖いお兄さん。怖いのか？そうなんや。怖いお兄さんがウパー持ってるから、なんかギャップ。このギャップよ。ま、そ、ここはもうハイパーボスでいいんじゃない？グリブー、グリブーっていう鳴き声に聞こえてくるっていうね。昔からの。アーボね。アーボ。アーボ？これまでいっか。なんかめんどくさくなってきた。威嚇、無駄無駄無駄。威嚇なんてものはこちらには通用しない。いや、アイテム取りて、見えてるところの、あの、丘の上というか、この上の、今見えてるところのやつ。段差の上で言った方が、出てる場合、丘ではない。青二歳ってわけ。うん、青二歳ですが何か。あ、ウッパーある。かわいいな。ちょい！俺取りたくてさ。大丈夫入って。毒消しねえ。おっ。何かあるか、いや、ちょ、あ、何か、ストレスすんな。ストーリー進んだな。ストーリー進んじゃったよ。いや、進めろよ。さあ。誰かいますね。なんか二人組いますね。二人組ね。なんでしょうね、これね。なんでしょうね、これね、ほんま。あ、気づかれた。姉ちゃん、あれあれ。もう誰かいた。気づかれたし。誰ですか？あんたがパルティア城の赤身の生徒ってやつね。そうですけど何か。かっこいい。え？かっこいい。え？え？すぐ黙って。私は善意、あ、善意ね。残念だけどよそ者は水力隊に入れてあげないの。どうしても入りたいなら、私と勝負しなきゃダメ。姉ちゃん、戦いたいだけ、意地悪。すぐうるさい。この、お坊、弟は無視していいから。すぐ理論前。
それじゃあ、一味つきなさい。なんだこの横暴な姉は。やっぱ相変わらずこんだけ離れないと。たっぷり遊んであげる。ああ、遊ばれちゃう。遊ばれちゃう。遊ばれちゃうね、これね。遊ばれちゃいますね。さあ、何を出してくるのかな、ゼイユーは。ポチエラね、ポチエラね。ポチエラだったらもうね、ノーシレラドホンで。ノーシレラドホンで。いや、よくない。ノークソ北神へ、まずは土の味、噛み締めなさい。よそ者に対して、あ、まあ、ほんま、振り遊ぶじゃん。風当たりきついわ。だから、ラウドボーンの、ノックを上げる技でね、そんなもの吹き飛ばしていこうぜ。吹き飛ばしていこうぜって。茶ですね。茶です。あ、なんか聞いたことはある。聞いたことはあるよ。聞いたことだけなら。そういう話よね。確か草、やったっけ？ロボット。解放者。当たってた。オッケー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 。当たってたね。うん、タイパッション知ってたんだ。まあ、予備知識ですけどね。そんな感じやね。ゼイユロコン出してくる。ロコン出すんか。ということは、氷のロコンもいいっすよね。もうロコンには、もうシャドーボール。うん。シャドーボール一択よ。この高レベルからの圧力よな。圧力よな。完全にな。いいよな。この効果力の嵐。ゼイユどんまい。すぐになんかやってる。あんたなんなのよ。なんなのよって言われても知らんよ。知らんよ、ね。おやちゃん、姉ちゃんと姉ちゃんに勝っちまった。おやちゃんって何？どういう意味って、ね、なってますけど、うん、悔しい、私が負けるなんてありえないのに。ありえないって、うん、まあ、ギリギリ頑張ってくるから仕方ないね、あんたなら私の射程として村に入ってもいいってことに。こら勝手に何やったね。ちぇ、めんどくさ。めんどくさじゃねえしよね。行くよすぐ。姉ちゃん待って。姉ちゃん子が。じゃあ、どうも、アカデミーのセールソンですよね。そうですね。私は村でいろんな施設にを管理している管理人でして、皆さんのお世話をさせていただきます。あんたさん、さっき兄弟から変なことされませんでしたか？されたよ。バトル申し込まれたよ。いや、あの子は手首全員はどうも昔から手がかかる子で。ご迷惑かけちゃすいませんな。すいません、なぜねんだわ。なんと、バス停で、体調の悪い生徒さんが、すぐにお薬持ってお迎えに行きますんで。皆さんも先に、そこの公民館で待っててください。それではどうも。すげえ、あしゃや、グルコサミ。グルコサミどこ行った？グルコサミどこ行った？さて、行こうかなと思ったら、あれ、なんか止まった、あ、動けない、あっ、すみません。パントマイムでもするつもりだよね。違う、皆さん、こちらです。ドラゴン TK 君、伝言ありがとう。はい、こちらが公民館。これから皆さんが寝泊まりする施設です。予定ではウルブリー学園の生徒さんと圧縮で宿泊のはずだったんですが、グレープアカデミーの生徒さんだけで使っていただくことになりました。あの子たちはこの村が故郷だからね。いいよね、故郷。それではささ、中へどうぞ。あざます。ささ、ずずずいっと入っていただいて、うん。あ、土足で大丈夫ですよ。泥汚れがひどい時は、入り口の水道で洗ってくださいね。さっき、ちょっとめっちゃ入ってましたけど、大丈夫？あ、大丈夫だ。意外と大丈夫だった。
内装綺麗でしょ、新しい施設なので、と帰りも、負けない設備が整っているんですよ。ほう。ここはフリースペースです。テレビを見たり、雑談したり。自由に使ってくださいね。あざす。食堂はあちらで、トイレはこちら。ほうほう。休むときはあちら。奥の部屋を使ってください。個室はちゃんと人数分ありますからね。ああ、ありがとうございます。失礼はこのところですかね。何か困ったことがあれば、受付のスタッフに行ってくださいね。ご説明感謝いたします。ではこれからお世話になるスタッフの皆さんにご挨拶しましょうか。よろしくお願いします。お願いします。ワクワクテカテカ、礼儀正しい子ばかりでおじさんとっても安心です。自分の家だと思ってくつろいでくださいね。今日は長距離の長旅で移動で疲れたでしょう。少し早いようディナーにしましょうか。いっぱい用意してるので遠慮せずおかわりしてくださいね。はーい。で、食べると。ごちそうさまでしたって、早いわ。早いわ。ちゃんと、噛んで食べましょう。食べ物は飲み物って感じ。これは自由行動ですが、あとはこれ、成人、リリンカ学校本番は、明日の明日、朝から、寝坊しないで早めに寝るようにね。うっす。で、何かあんのかな、何かあるのかな、うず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 、ダンストレーで、あ、ごめん、ストレーで、あ、え、あ、じゃ入られへんのかい。バルディアの学生さん、ようこそいらっしゃいました。ここ北上公民館では観光支援をしています。お家のスマホロトムでバッグなどを開いた時の上下の枠の色、今いるマップによって色が変わるようになっているんです。スマホロトムの上下の枠の色、設定を変更されますか？いやー、まだいい、このままでいいかな、このままでいいかな。それでは今のまま、ね、お楽しみください。あざっす。休もう。